ショーンチュー、こんにちは、ドクターレーションです。はい、今日はですね、私がめちゃめちゃ楽しみにしていた韓国コスメクリスマス福袋が4つ届きました。みんなと一緒に開封していこうと思います。じゃじゃん。ラミューズというブランドです。ファンデーション使ってみたかったんですけど、高くてなんか買う気にならなかった。知名度があって人気も高かったものだったので福袋になってたんで買ってみました。はい、こんな感じで可愛い箱に入ってます。いきます。うん、結構豪華かも。やばい、日が陰ってきちゃった。やばい、日の入りが来る。めっちゃ可愛くないですか、このクッション。クッションオタクからするともうめっちゃ嬉しい。めっちゃ可愛いっていうやつですね。出てきました。押すとこんな感じで出てきました。でなんか潤いって感じなんですけど、自然なツヤが出る感じのクッションですね。ラミューズのクッションのチークですね。ちっちゃくて可愛い。え、大丈夫っていう色なんだけど、お、蛍光ピンクだね。まあでもほっぺにつけるとこんな感じで発色も良きな、あ、暗くなってきた。発色も良きなクッションチークでした。めちゃめちゃ可愛くない？めっちゃ可愛いんだけど。この2色が入ってました。 SPF15 で日焼け止め効果もあるみたいですね。わかります？めっちゃプルッとした、すごい保湿されるなっていう感じです。ラミューズはこちらが入ってました。でーん、アモーレパシフィックの福袋です。なんか結構いっぱい入ってる、見て、ほら、なんかよくわからんポーチ。旅行行くときに使えるからありがとうと思って。ヘラっていうマーキング入りの無地ポーチ。はい。子供の落とし物風バッグ。はい、ここからが本格的に始まります。ダラーン。アモンドのフラワーラブエッセンスマスクです。はい、パックが入ってました。オールステイテンションパック。はい、これは実は気になってたクッションです。アモンドのオールステイファンデーションっていうシリーズが全然取れないっていうシリーズなので、ファンデオンタクとしては気になってました。あ、ちゃんと21号が入ってるんで、使えそうな色ですね。もうなんか出てる。お、白くて色はすごい可愛い感じ。カバーカバーしてる感じかと思ったんですけど、結構ツヤが出るクッションでした。ラモンドプラワーバームアイブラック、これは私使えないけど、ここは全然使えるカラーっぽい。こんな感じのカラーで結構発色も良さげなんじゃないでしょうか。リップですね。クリーミーティントカラーバームインテンスの11番のレッドを入れてくるんですね。はい、どっちかっていうとちょっと青みっぽいレッドなのかなっていうカラーです。でもなんか浮かないレッドみたい。次が、あ、これね、買おうか一回悩んだことがありました。マモンドのエブリデイサンスティックです。こう開ける、おー、見て、面白い形。こういうとこに塗るのにすごく使いやすい日焼け止めスティックになりますね。マモンドのローズウォータートナーですね。はい、見てください、マモンドじゃないのが出てきました。はい、ラネジュです。なんかハイブランドみたいな見た目してますね。アサイボールレッド、ちょっとヘラに似てる形が。あー、ダークな色ですね。え、多いんだよ。こんな感じの色でした。ちゃんとどっちにも使えるようなのを選んでくれてる気がする、優しい。またファンで入ってる、ありがたい。下地のカラー下地クッションの先駆けですよね。こんな感じで白くなります。アモーレパシフィックのヘアバンド、これもなんかどっかのアモーレパシフィックのおまけでよく入ってくるやつですね。このスキンケアセットですね。これが入ってます。あとは、ちょこちょこっとしたおまけです。ヘラのリンクルコレクターとか、これもいつも入れてくれるラネージュのスリーピングマスクとか。2つ目は終わりです。ででん。これ初めて頼ましていただきました。このモデルさん。こんな入ってる。これ気になってた。ファンデーション買いすぎだろうと思う人。うん、間違いない。買いすぎ。クッションももちろんいいんですけど、メイク落としたくない時とかってやっぱこういう方が持ちが良かったりするじゃないですか。結構ピンクで、わー、すっごい滑らか。ほら、ツヤと肌感がすごい。チークとコントアリング用に使うブラシ。パウダーチークですね。色が結構目が強い時とかってこういう色が
似合うかなと思って、ちょっとわかります、このオレンジっぽいやつ、ほらこれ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 、ラメ入ってない、ラメは帰ってことですね、自分でわかりました。入ってたのがリップとブローですね。こうやって整えるやつだ、こんな感じで。これは多分私似合わないんじゃない、いきます、これは無理だ私。セミマットリップスティックの、ダメだ、オレンジだ両方とも。ここネオゲンです。マスカラがすごい好きで、今回はそれマスカラ買おうかなって思ったら福袋があったんで買ってみました。ダーマロジーリファインリーフマスクっていうパックですね。パック見てこれね、2つ押すとドゥンって一緒に出るの、ほら見て、この2個を一緒に混ぜて使うっていうやつ、これもなんか買おうかなって一緒に思ってたやつ。泡で出る洗顔料です。私の大好きなパッドですね。あの今のグリーンティーの同じシリーズのパッドが8枚入りっていうものですね。単純のパッドなんだって。おお、アイグリッターも入ってる。一つがスパークリングアイグリッターのオーロラムーンっていうから。アイグリッターが大きいんだ。あ、なんか、本当のグリッターだ。あ、ジャリジャリしてる系。こんな感じで、入ってました。あとはリップ。これでも可愛いかもしんない。こんな色です。はい、ということですね。ちょっととうとう暗くなってしまって、画質悪くて申し訳ないですが、今日はですね、韓国コスメのクリスマス福袋をご紹介しました。イエーイ。インスタやツイッター、そしてこちらの YouTube チャンネルもフォローお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。